え、どうなるの？いや、あのね、一番酔っ払った時は、一番酔っ払った時は後輩に対してどうなるの？後輩に対してっていうかね、飲みに、ま、もう一軒行こうって言うんだけど、行くのはいいの、うん、ただ行って一杯目でもうダメだってなって出てくっていう、それで帰るっていうね、はあ、本当にひどいなって自分でも思うんだけど、はあ、もうね、え、そっちの迷惑ってこと？そうなの、誘っといて帰るっていう本当に迷惑な人、本当に迷惑な人だなって、ちょっと絡むけど面倒くさいけどお話聞いてあげようかなって後輩が思うとかじゃなく、じゃなく、いないその場にいない、よし帰ろうって帰っちゃうっていうね。そこはだってさ、普通だったら、いやもう払いはいいから、うん、って最後に先輩が言って今日ありがとうございましたってなるわけじゃん。いや、これがね、またさらに面倒くさいのがね、差しだったんだよね。差しで帰る？わかんない、もう下野さんがわからない。差しで飲みに行った後輩ともう一軒行こうって言って、行こうって言ったんだけど、店入って帰る、気持ち悪くなっちゃったのね、うんうん、これもダメだと、うん、帰ろうろくに話もせず、これもダメだ帰ろうもうね、今笑って話してるけど本当にひどいと自分でも思う。そうだね、じゃあ分かりました、じゃあ、あのこの場を借りて謝ろう、うんうん、はい、じゃあ、はい、ラジオの前に、はい、聞いててくれるから、その後輩本当に、うん、名前言わない方がいいよね。うん、言わない、分かんない、僕はそれは絶対言わない方がいいと思う、うん、か、あ、関係がないことないのか。え、出てる、出てるね、出てる出てるね。じゃあしっかり謝ろうよ。そうだね、何役の？ドラマ CD で新しいやつで出てきたの。まあラジオなんですけれども、皆さん、本当に下野宏の謝罪を聞いてください。大阪くんごめんねど真摯やめちゃめちゃ後輩やないかごめんね大阪くん、でも飲みたかったの、飲みたかったんだけど、ごめんね。まさかの角度、ちょっと僕の可愛い大阪くんに。大阪くんはいいよね本当彼は優しいよ。迷惑をかけるんじゃない、ほんとごめんそういう意味では俺まだまだ成長できてない。そうだね、うん、よし、じゃあこれからは下野さんの成長を一緒に見守っていこうといういつ下野さん大人になるんだっていうのをですね、リスナーの皆さんも一緒に見守っていただけたらなとすごいラジオだなこれ。30オーバーなんですけどね私ね20代の20代の後半あ、後輩捕まえて、あ、今日ほんとダメだな本当にダメだ今日、はい、さあということでね、下野宏です。3と2と1と3。なになに？いらっしゃいませ。乳首。ハトムネ。3と2と1と3。バカバカ。なんだよ。寂しい。